マックス。じ、あくびした。タニャ、タニャタニャ。タニャ。ねえねえねえ。はい、こんにちは、上岡慎吾です。いつもありがとうございますと。今日のこの動画のラストには、この間ちょっとね、隅田川沿いを自転車で走っていた時にすごい大きな太陽に僕には見えたんですけれども、その時の動画2つちょっと撮ったんで、それをあのケツにくっつけておくんで、まあちょっとどんな感じかをぜひご覧ください。そしてほんで、まあ新地球に行く、もう今すごくこうね、3次元から4次元、5次元へとかって言われているじゃないですか。そのさなか、まあ僕自身はすっごくこう眠くなってしまっているような、ところが続いているんですけれども、これね、覚醒の前の、準備段階っていうところで自分でもすごくよくわかっているんだけれどもっていうのと、あと今ね、あの528-4096-4160-4225のこれあの毎日ね DNA の修復というところで僕聞いてるんだけど、でこれ聞いてるとね、ますます眠たくなるわけですよ。このテラヘルスの、ネックレスをして、そして、テラヘルスの、テラヘルスの、腹巻きテラビューティーをやってですね、毎日ポッカポッカポカポカでございまして。で、じゃあ、こっから、今年が最後のクリスマスだとかも言われているじゃないですか。うん。まあ、いろいろなことが切り替わっていくっていうところで、じゃあ、どんな気持ちで、過ごしていけばいいのよっていうところについても、なんとなくね、つれずれなるがままにお伝えっていうか、まあ、ちょっと話してみようかなと思ってます。で、僕自身がこの、そのね、3日間の、休んでる間にやったこととしては、ブログだとかツイッターだとかフェイスブックだとか全部そうなんですけれども、自分のプロフィールのところの文章を変えたんですよ。どんな風に変えたかっていうと、波動アップして次元上昇、新地球に導くスターシード、もう一回言います。波動アップして次元上昇、新地球に導くスターシード。まあいろんな人からも言われてましたし、自分自身でも納得しているんですけれども、まあ自分自身がスターシードとして、まあできることとして、こういろんな情報を、ほら、何 ?YouTube の、バンされちゃった?あそこでは、まあいろんな表現で。でもちょっとやり方がね、あんまり、良くなかった。Twitter で、直接動画だとか写真見せて、ちゃっていたのでっていうのがあるんだけれども、それだけではなくて、まあ、スターシードってどんな存在なのかっていう言えば、まあ新たな文明開化のところに行くときに大丈夫だよっていうその安心感を伝えながらも、もうこっちの方に行くのよっていうところのこうなんていうか。お導き役。まあ、簡単に言えば、うちの近く、浅草があるから、浅草で観光案内に行って何かの、ツアーに申し込んで、浅草観光ツアーみたいなところを、こうね、旗持ってこう歩いてる、そんな人と変わんないぐらいな感じ。うん、イメージ的には。ほんで、これまでとこれからがもう大きく切り替わるっていうところの、まあ、クライマックスだとかエンディングだとかね、いろいろ言われていますけれども、今日は12月の10日でございます。12月の11日、末尾1の日に、大きなね、直下型の、揺れるやつが起こるだとか言われていますけれども、来ないでほしいですよね、っていうことだとか、まあ、いろんな情報は自分のところにやってくるんですけれども、その一つ一つがどっちの方向に向かっていくのかっていったときに、僕の場合、僕のアメブロの、ところには、ヘッダーのあたりに書いてあるんですけど、僕自身のキーワードとしては、波動アップ、新地球に行く。運が良くなる、スピリチュアル、パワースポット、潜在意識の変化、二極化の先っていうところで、一番最後に出てくる二極化の先っていうところが結構重要だったりするんですよねって話です。まあ、すごくわかりやすいのが、チクワンパッキュンでございますよ。パッキュンしたからといって、もうね、おしまいじゃないでしょっていうところで、新地球のところに行く人は、パッキュンしたかどうかよりも、僕自身はエゴの強さ、あるいは、平気で、ネットだとか、ネットで誹謗中傷書いちゃう人っていうのは、言葉でも言ってるだろうから、悪口だとかね、こう、なんか、人はどうでとかっていうこと、うまく言葉で言う人もいるかもしれないけど、じゃあ、その人が喋っている、その、本意になる、真意になる部分っていうのはどこなのって言ったら、まあ、誰でも、わかる、かな?うん。
ある程度の人はわかると思いますよ。だからその、その人が本当の、心の中がどこに向かっているのかっていうことに気づけることができれば、そして自分自身もどこにあるかがわかればねって話でございます。ほんでこの動画の冒頭では、あのうちで飼っているあの猫ちゃん4匹が出てきたと思いますけれども、まあね、今日もね、あのマックスが甘えて今日初めてね、僕のところのここに、手を乗っけて、顎を乗っけて、安らかにこう過ごす、眠るというかちょっとうとうとするみたいな感じだとかっていうのがあって、僕自身の人生ではこうやって今のこの時点ではこういう、猫たちのとの触れ合いっていうのも文明開化、していくこのタイミングで起こっていることだから、ものすごくこうなんていうのかな、優しくて大切で、うん、すごいこう自分自身の本当に次元上昇してくれるような、豊かさで満たしてくれる、優しさで満たしてくれるっていうような、そんな感じなわけですよ。今ね、一番必要なものっていうのは、新たなそのなんていうのかな、文明開化、次元上昇で、必要なものは、何かしらのものを手に入れるだとか、情報を手に入れるとか、そういうことだけではなくて、自分自身の中にある、本来もうすでに持っている、まあ一言で言えば愛ってものなんだけど、そういうもので、自分をこう満たしていくっていうことで、自分の何ご機嫌は誰かが、ご機嫌を、満たしてくれるっていうものでもないし、まあちょっと前のことで言えば、もう何かしら、なんていうのかな、重箱の隅をつっついてくるようなね、そういうのってあったりするでしょ。それで、絶えずこうね、こっち見てよこっち見てよって言うけども、そっちを見たくないんだよってね、歯並び悪い人もそう、ちょっと言い過ぎだけれども、そういうね、ちっこいのもね、いたわけだけれども、その小ささだとか大きさはどうでもいいんだけれども、僕は今言いたいのは、愛に満たされたその豊かであったかい世界っていうものが自分の中にどこにあるのかっていうのに気づいてしまったら、人って、うん、これからもう本当に12月の末から来年に向けていろいろ変わっていく中で、本当にこうね、充実というか、もう本当充実するっていうのはあくまで結果論だけれども、本当に良かったなっていうふうに思えるんじゃないでしょうかっていうね、たわいもない話ね。でね、猫ちゃん話の、続きで、僕自身こんなに猫のことを好きになるとは思っていなかったんですよ。僕はその猫は怖い存在だとずっと思っていたし、ちょっと暑いからちょっと脱ぎますね。まあ、引っかかれたらどうしようだとかっていうところがあったんだけど、まあ、こういうところに体に傷がついちゃったりするときはもちろんあるんだけれども、それわざとやってることではないし、まあね、もう故意でこう引っかいたりするようなことっていうのは、うちで言えば、飼い猫、まあ、家猫だから、ゼロなんですよ。で、この前の動画だとかいろんなところで言ってるけど、最終的にはま、一家でいいんだけれども、許すだとかっていう会話をするときに、例えば一緒にね、仕事をしていたとするでしょ？例えばの例ね。で、こっちが一生懸命やってるにもかかわらず、ずっとスマホで Facebook 見たり、投稿したりだとか、要するにその場で、そのクライアント、として参加してくださる方に大変失礼なことを毎回するようなことがあったりしたらっていうこと、まあそれを選んでしまった僕自身がやっぱりいけないっていうことになるわけだけれども、そういうことも含めて、まあ一家なんだけれども、今一つの例を出したのはなぜかというと、要するに何て言うかな、自分の中にある本当はもっとちゃんとね、仕事してよって思っていたことに対しても目をつむるような、それは何て言うのかな、何かをしてもらったからだとかっていうことがずっとね、まあ僕の場合はあったからっていうのが今の例で言えばなんだけど、でもそういうことが取っ払われて、もう本当に新地球に行くときには、そういう何て言うかな、豊かさや優しさや、人へのこう親切さ、親切心みたいなものがなくて、どうしても自分の我が強くて、エゴが本当に強くて、他を思いやる気持ちっていうのが、持てなかったとしたら、もう一緒にいることができなくなってしまったよねっ
ていうね、だからそういう2年コロナの2年間だったとしたら、僕はある意味、単純にこう大変だったなだけではなくて、自分自身を見つめ直すすごいいい機会だったんじゃないかなっていう面も、考えてるってことね。それで、どんな仕事にも当てはまる、すごくね一つの、いいやり方っていうところで、ラウンドっていう言葉があるんですよ。何かをやるときに、どこで働いても誰がどの位置にいてどういうことをしているのかっていうのを俯瞰して把握する場合、こうなんていうのかな、客観的にこうその位置だとかも見ながら、あ、この人は今こんな感じでここでこうしてるから、じゃあ自分の動作や、これからの行動っていうのはこうしようかなっていうところね、単なる相対性みたいな、そういう話ではないです。うん。だから、あと、だからじゃなくて、あと、自分が得意としてるところはここだから、得意じゃないところ、苦手なところはっていうのはね、まあそういうのはあったりするかもしれないけれども、ラウンドっていうのはもう俯瞰の話、もっとすごい最近の分かりやすい例で言えば、その、何度か出ている僕最近大好きなジョースター・ジョーさんの、ピクニックだとか、まあいろんなところに行った時ね、ジョーさん見ていた時に、みんなすごく、多分ね、ジョーさんのことを好きな人はそういうところから学んでらっしゃると思うんだけれども、ジョーさんって周りを全部見てるのよ。そのテスラ館の時であっても、来た人全員どんな感じなのかって。で、一瞬で見た瞬間に誰がどんな感じなのかっていうものを見抜いていくから、そこで少しずつ少しずつその人、一人ずつとのその距離感っていうものを、こう見ながらっていうところで。で、あと現場の、現場っていうかテスラ館の時で言えば、なんだっけ、パワーストーン屋さんに行って、そっからまた、渋谷で、渋谷横丁、飲みに行ったみたいで、僕はそこに参加できなかったんだけどって。で、参加できなかったんだけど、その後の、代々木公園のピクニックの時は参加してね、すごい楽しい思いをさせていただいたわけなんですけれども、だからね、そのラウンドっていう、もう、周りを見渡す目、今自分がこれをしているんだからこれだけではなくて、で、それがね、考えられるようになると、もう余計なことをちょっと今日言うけど、普通にご飯食べに行ってね、で、あ、この人すごいなって思う人っていうのは、全部食べ終えたらお皿片すでしょ？あるいは、居酒屋に行って飲んだ時に、コップ片すでしょ？その時に、ちゃんと持ちやすいように、グラスをこうね、並べていったりする人っていうのは、僕がお店の立場からすれば、うわー、ちゃんとこちらのこと考えてくださったんだ、ありがとうってやっぱり思うから、こちらとしてはまた2回目ご来店いただいた時、あるいは、また他の時でもいろんなことに応用してちょっと今聞いていただきたいんだけど、この人ちょっと違う、すごいかもぐらいに思われるような、そのちょっと一歩先、二歩先ぐらいのその配慮、今、ラウンドって話から配慮って話になりましたけれども、そういうことができる人っていうのは、やっぱりちょっと違うって思うのよ。で、今ね、お店の、働いてる方と、自分っていう距離感で言ったけど、それは普通の人間関係でも同じです。夫婦であれ、恋人関係であれ。で、そういうことができない人っていうのは、もう平気でね、頭きたら、居酒屋であればよ、おしぼりをその人に投げちゃったりだとか、もう言っちゃいけないことを平気で投げたり、言葉で投げてしまったりだとかっていうこともそうなんだけれども、つまり、ラウンドができる人っていうのは、いつもある程度俯瞰して、ある程度の距離感で、自分がこれぐらいの距離感で過ごすのが、気持ちいいなっていうことをちゃんと分かっているから、その空間をこう支配するって、支配って言葉ではないんだけれども、空間をちゃんと自分の中で、あ、こういうもんなんだっていうふうに、思うっていう気持ち、まあこれが多分他の言葉でも言い表されるんだと思うけど、でもそれっていざ個人レベルで会った時に、例えば恋人同士になったりする前もそうだし、普通の一般的な人間関係の中でちょうどいい距離感の中で、あ、この人といるとすごく感じがいい、感じがよく感じられるなだとか、すごい気持ちいいなとかって思えるような、そういうことに全部つながってくるんじゃないかなっていう話。
だからラウンドっていう言葉はちょっと覚えておくといいかもしれませんよって話でね。はい、ということで、最後までご覧いただきましてありがとうございました。上岡慎吾でした。今月の21日に54ちゃいになります。イエーイというところで、面白かったらいいねおよびチャンネル登録をよろしく。じゃあ太陽を見てね。ちょ、はい、今自転車で、オーケストラ行ってで帰るところなんですけど、これ肉眼で見ると太陽がめちゃくちゃでかくて、そして太陽の周りを赤いのがね、ふわふわふわってね、こう何かを照らしているのが見えるんですよね。なんか他の空が青いのに太陽の周りだけちょっと、今この動画で見ても黄色っぽいのがちょっとわかるとは思うんですけれども、周りはこんな感じです。なんでしょうねこれね。はい、少しだけ場所を移動してもう一回撮ってみてますと、なんか太陽でかくないですかこれ。ね、528Hz を出してんのかな。とにかく太陽の周りも、だから今もう4時前か4時前後ぐらいだと思うんですけれども、かなりものすごい光ですよね。周りがやっぱ太陽の周りがなんかモニャモニャってるっていうね、何かやっぱり出してるのかな。すごいです。